ずっと前からさ、必死に働くお前が目障りだったんだよね。子供の頃から憧れだった会社に就職した僕は、毎日仕事に邁進していた。だが、なかなか成果を認めてもらえず、理不尽な対応をしてくる細山を筆頭とする上司に対し疲れ果てていた。そんなある日、細山から理不尽な言葉をかけられる。知らないだろうけどさ、お前、若造で平社員のくせして、差し出口を叩く無礼者だって、上層部全員から嫌われているんだよ。わかった。上層部全員をクビにしてもらう。何言っちゃってんの？上司の俺に向かって、そんなことできるわけねえだろ。細山の言葉にしびれを切らした僕は、上層部の全員をクビにすると宣言したものの、平社員の僕が言う言葉には効力なんてあるわけないと鼻であしらわれてしまう始末。相手になど到底してもらえなかった。だが僕の本当の正体を知らない細山、その後の細山の運命はいかに。僕の名前は安藤健。身長は165センチとやや低めで、黒縁眼鏡を愛用している。昔から運動は苦手で、もっぱらインドア派だった。子供の頃から好奇心が強く、直感で物事を決めていくタイプだった。幼稚園の頃にはプラモデル、小学生の頃には将棋、中学生から高校生にかけてはプログラミングにはまっていた。はまっていた理由は、父親の趣味の影響がかなり大きい。父さん、今日は一緒に将棋やろうよ。そうだな。久しぶりに一戦やろうか。手加減なしだからね。ああ、そうだな。だけどタケル、ちゃんと先の手も考えるんだぞ。わかってるって。相手がどうやって動くか、先の先のその先まで読むこと。諦めずに自分で考えて何度も挑戦することが大切であると、父が将棋を通して教えてくれた。さらに昔から好きだったプラモデルやプログラミングにより、一つのものを組み合わせて構築していく楽しさを知っていた。僕はいつの頃からか誰でもが知っているゲームの大手企業である三級堂で働きたいと思うようになり、猛勉強の末、経営と IT が学べる大学へ進学した。時給が良かった家庭教師の仕事や中古販売業者、ファーストフード店など好奇心旺盛だった僕は多種多様なアルバイトを大学生時代に経験した。その後希望通りの三級堂の内定を勝ち取り、就職をし、以降ずっと働き続けている。タケル、最近仕事の方はどうなんだ？やらなきゃいけないことがたくさんあるから忙しいけど、やりがいはあるかな。そうか、無理だけはするなよ。そして自分が何をしたいか考えてやるんだぞ。わかった。ありがとうお父さん。父は毎日仕事に励んでいるけれど、かなり多忙そうに見える僕の様子を見て助言をしてくれた。それは子供の頃から変わらない父の愛情のうちの一つだった。三級堂は老舗の会社ということもあり、昔ながらの体制がほぼ変わることなく続いている。いまだに年功序列制度に従って昇進が決まる仕組みを設けており、そのため上層部の顔ぶれは何年経っても変わっていない。その上、部下に仕事を押し付けるのが上司の仕事であり、特権であるといった風潮が強く残っていた。僕も上司である細山から毎日のように限界量を超えた仕事を押し付けられていた。ねえねえ安藤くん、この山陽アニメート社の書類、明日までに仕上げといてね。はい。あ、それと今日の15時からの会議資料、お昼休憩までに第3会議室に届けておいて。はい。あとさ、安藤くんが昨日提出した企画書さ、埋もれちゃったから、もう一回出しておいて。細山から渡される大量の押し付け仕事のおかげで、僕は毎日慌ただしい日々を送っていた。仕事の内容自体はやりがいがあり楽しいものではあったが、
あまりの忙しさと細山からの理不尽な指示により辟易していた。上司である細山匠は黒髪で七三分けをしている45歳。滑腹がよく、冬以外は額に汗をかいている男だ。下戸であるが、スイーツやジュースといった甘いものが大好物で、食べていない時間がほぼないのではないかと思われるほど頻繁に食べているため、太る一方だった。仕事中でさえも何かしら食べ続け、なかなか動こうとしない細山から、同僚や後輩たちも僕と同じように仕事を押し付けられ、慌ただしい日々を過ごしていた。そして一向に見えない昇進を果たす前に限界を迎えたり、限界量を超える仕事量に疲れ果て退職していくものが後を絶たなかった。安藤さん、僕もうこの会社を辞めて別の会社に転職することにしました。そっか、寂しくなるな。安藤さんはまだこの会社に居続けるんですか？そうだな。どうにかしてこのシステムを変えることができたらいいんだけどね。変わろうとする気配が一切ない風潮のせいで、退職者が後を絶たないこの状況では、会社が早いうちに終わってしまうと危惧し、どうにかして変革を起こせないかと僕は日々考えていた。そのためにも、一日でも早く昇進して上層部に食い込む必要があり、成果を積み上げて認めてもらおうと、さまざまな企業から新規の契約を取ってきていた。細山さん、今日は高丸株式会社と砂防社の2件を新規で取ってきました。はいはい、ご苦労さんでした。明日は保留になっていた丸三アート社に行って再度交渉してきます。ねえ、安藤くんさ、なんでそんなに意気揚々と報告するの？何？僕に褒めてほしいわけ？いえ、決してそういうわけでは。それってさ、普通だよ。全然普通。会社に貢献するのは社員として当たり前のことでしょ。細山はしらけた目で僕を見ながらふっと笑い、僕の頑張りに正当な評価を与えようとしなかった。僕は一向に向き合ってもらえない細山に対し落胆していた。変わろうとする気配が一切見えない今の会社を諦め、僕は他企業への転職を視野に入れ始めていた。ちょうどそのタイミングで、最近ノリに乗っているトリッキーカンパニーというスポーツ業界の大手企業社長である雪野翔太から声をかけられる。雪野は30歳。いかにもやり手であると言わんばかりのキリッとした目とクールな面持ちだが、高級スーツを身にまとうのではなく、デニムに白い T シャツといったラフな格好をいつもしていた。若干28歳という若さで自分の会社を立ち上げ、急成長を遂げた会社の社長である。僕に声をかけてきたトリッキーカンパニーは、先月僕が契約を勝ち取ってきた取引先の一つでもあった。雪野はタケルの生き生きとした営業トークから垣間見えるスキルや熱意を非常に高く評価しており、自社へ引き抜けないかと考えていたのだった。安藤くん、もしよかったらぜひうちの会社に来てもらえないだろうか。トリッキーカンパニーさんにですか？そうだ、ぜひともお願いしたい。先日の君の営業トークに見事惚れてしまってね。ありがとうございます。転職も最近になって視野に入れ始めました。ですが、実は今いる会社をどうにかして変革を起こせないかとも考えておりまして。変革？何か今の会社で問題でもあるんですか？僕は雪野に恥を忍んで、今の会社がどのような体制で運営されているのかを聞いてもらうことにした。そして自分が会社を変えるために日々力を尽くしているが、何一つとして上層部から認めてもらえず、報われないことを話した。現状、うちの会社は年功序列で古い風潮が今でも続いています。というと、上司の力が強く働いているということかな。そうです。未だに上層部は偉いものであり、特権を持っているとされています。
そして理不尽な命令を部下に下すことが常となっている状況です。上層部の力がかなり強く働いているのですね。そのため会社を辞める人が後を絶ちません。食い止めるために会社を変えようと働きかけても何一つ聞いてもらえず、一向に変わることがありません。僕の話を聞いた雪乃は、自分が三級堂の筆頭株主であることをひっそりと明かした。僕の意見を三級堂に通すことを約束するとともに、それでも会社が変わらなければ自分にとって損しか生まれないため、強硬手段を取らせてもらうとも宣言した。それを聞いた僕は雪乃にとある提案をしてみた。あんまり大きな声では言えないんだけどね、実は僕三級堂の筆頭株主なんだよね。え、そうだったんですか？そうなんだ。でももしこのまま三級堂が変わらなかった場合、私にとって損しか生まれない。なるほど、確かにそうですね。そうなったら強制的に私が上層部に出向くよ。どうだい？雪乃社長、一つ提案があるのですが、上層部と懇親会を開き話し合いの場を設けてみたいのですが、いかがでしょうか？なるほど、それはいい機会かもしれない。動いてみるか。雪乃が協力してくれるという大きな後ろ盾をもらった僕は、細山をはじめとする上層部たちに声をかけ、懇親会を開くことを細山に提案することにした。細山さん、今度上層部の方々と懇親会を開きたいと考えているのですが、いかがでしょうか？懇親会？そんなものがなんで今さら。必要ないんじゃない？割烹一ノ瀬で皆さんでご飯を楽しみながら日頃できないお話がしたいと考えておりまして。おお、あの割烹一ノ瀬か。なかなかいいチョイスしてるじゃないか、安藤くん。他の上層部のみんなにも声をかけておくよ。懇親会を提案された細山は最初いぶかしんではいたものの、会場候補が一等地にある高級料亭の割烹一ノ瀬であると知った途端に気分が良くなったのか快諾した。そして他の幹部にも声をかけておくよと約束をしてくれた。ああ、よかった。これでやっと一歩前に進めたかな。どうなるかな、懇親会。幹事としてタケルは会場の手配などを済ませた。なかなかない機会だったため、懇親会での上層部との和解を安藤は心待ちにしていた。僕が会場である割烹一ノ瀬に向かうと、上層部の人が誰一人として来ていなかった。僕は驚き、すぐさま慌てて細山に連絡を取った。細山さん、お疲れ様です。今会場に来たのですが、誰一人としてまだ来ておりません。どうかなされましたか？あれ？言ってなかったっけ？今日はもう別の会場で上層部だけの宴会を開いているけど。え？どういうことでしょうか？細山はあたかも僕が間違っているかのように軽く返事をした。僕は自分に起きている事実を理解できずにしばらくあっけに取られていた。何も言葉を発しない僕をよそに、細山はほくそ笑みながら続けて話し出した。以前からさ、必死に働くお前がすんげえ目障りだったんだよね。目障り？知らないだろうけどさ、若造で平社員のくせして差し出口を叩く無礼者だって上層部全員からお前は嫌われているよ。全員から嫌われてる？平社員のくせに無理して高級料亭に予約を取ろうとするのは無様で笑えたわ。これを機に身の程をわきまえろよ、平社員の安藤くん。無様ってそんな。細山はお酒が入っているせいか、続けざまに聞くに耐えない言葉を吐き続けた。ほとんど言い返すことなくおとなしく聞いていた僕は、細山の話が終わるまでじっと耐えていた。そのだんまりになった様子を感じた細山は、
してやったり顔で嬉しそうに話していた。そこでふっと息を一つついて僕は言った。上層部全員をクビにしてもらう。はあ？上司の俺に向かって何言っちゃってんの？急にどうした？何者かにでもなったつもり？そんなことできるわけねえだろ。僕はボソッと一言だけ言葉を残し電話を切った。そしてその後予約をキャンセルせざるを得なくなった料亭に平身低頭謝罪を続け、一区切りついた後に雪乃に電話をかけ報告をした。落ち込みを隠せない僕の様子を感じ取った雪乃は心配し気にかけていた。雪乃社長、今回の懇親会ですが開くことができませんでした。どうして？予約もちゃんと取れてただろ？一体何があったんだ？細山さんたちが別の会場で、しかも上層部のみで懇親会を開いていました。どうしてそんなことを？僕のことを以前から気に入ってなかったそうです。それでこのような結果に。子供じみた真似をするんだな。そうか、わかった。俺が何とかする。雪乃の声は心なしか、いつもの穏やかな声ではなく、ワントーン低くなっているかのように聞こえた。目も笑っておらず、どうやら珍しく怒っているようだった。翌日、雪乃がいつものデニムと T シャツ姿ではなく、スーツに身をまとった姿で会社に現れた。アポイントメントもなしに急に現れた雪乃に気づき、慌てる細山たち上層部、少し微笑んでいるように見える雪乃は、上層部全員に一通の書類を手渡した。はい、これみんなにあげる。よく読んでね。一体何ですかこれは？解雇だよ、解雇。解雇通知書ってちゃんと書いてあるでしょ、そこに。読めない？そんなおかしな話がありますか？なんでまた急に？雪乃は細山をはじめとする上層部に解雇を宣告しに来たのだった。信じられず顔面蒼白になりながら抗議する細山に対し、雪乃はみじんもぶれることがないと言わんばかりの鉄仮面のような顔をしていた。そんな雪乃の代わりに、僕は理解できずにいる上層部たちに経緯を話し始めた。昨日、懇親会が開催されてましたよね。どうして私が事前に用意した店ではなく、別の店で行っていたのでしょうか。それはだね、会場を変えないといけない理由ができてしまったんだよ。そうですか。変えないといけない理由ですか。そうだ。実は準備していたあのお店は、雪乃さんが特別にと言って、店のオーナーとつないでくださった店だったんですよ。先日僕が手配していた割烹一ノ瀬は、雪乃の紹介で予約させてもらった店だった。本来ならば断られるはずだったところを無理を言って、常連であった雪乃が仲介したことで、快く引き受けてもらったのだった。あれはだって、安藤くんが勝手に予約した店ではなかったのか？いえ、違います。私がたまたま雪乃さんと接点を持つ機会があり、その時に紹介していただいた店だったんです。あのお店は雪乃さんが大事にされていたものでした。なのに。待て。そんな話は一切聞かされてないぞ。細山は僕の話を聞き、慌てふためいていた。上層部が取った行動は、雪乃の顔に泥を塗る行為であり、誠心誠意心を尽くしてもてなそうとしてくれていた料亭に対しても、非常に失礼極まりない行為だったのだ。その話を聞いて、細山は冷や汗をかきながら何も言えなくなっており、おどおどしていた。一通り僕が経緯を話し終えた後、雪乃が細山にさらに詰め寄った。それからさ、安藤くんから聞いた話なんだけどね、日頃から上司の特権だとか言って、自分の仕事も押し付けているそうじゃない？
それは違うんです。あとね、そのゴミ箱に散乱した食べかすは一体どういうことですか？雪乃は表情一つ変えず、淡々と細山に詰め寄っていった。細山のデスク隣にあるゴミ箱の周りには、溢れ返ったお菓子の袋や食べかすが散らかっていたのであった。その様子を見ながら、雪乃は細山に対して話し続けた。雪乃の口元は笑っていたが、目の奥は笑っておらず、冷血な雰囲気を出していた。最近、細山さんは仕事に対してどのように向き合っていますか？そうですね。他の社員さんたちや仕事に対してきちんと向き合っていましたか？それはですね。上層部からの日常的に行われる圧力がかかった仕事を投げる行為や職務怠慢についても言及された細山は、ついに何も言葉を返すことができなくなっていた。隙がなくぶれない雪乃を前にして、下を向いたままの細山は小さくなっていた。後日、改めて株主総会が開かれ、上層部の積もりに積もった悪行は明るみに出ることとなった。細山たち上層部は、正式に解雇や左遷などの処分を受けることになり、途方に暮れながら会社を後にしていった。次の日、雪乃も参加した全社員参加の朝礼で報告会が行われた。昇進おめでとう安藤くん。ありがとうございます。雪乃さんに助けていただいたおかげです。いや、それは違うよ。安藤くんが日頃から仕事に対してきちんと向き合っていた結果だよ。ありがとうございます。これからは昔からの風潮をなくし、社員みんなが過ごしやすいようにこの会社を変えていきます。皆さん、些細なことでも構いません。何でも僕に言ってください。僕は今回の騒動における功労者であり、日頃から会社のために成果を上げてきた功績もあるということで、専務にまで昇進した。念願だった昇進を叶えた僕は、社内改革に着手することができるようになった。さらに会社員一人一人に向き合い、正しい評価を受けられる体制を整えられるように尽力した。ちょっと前まで転職しようかと思ってたけどさ、今回は見送ることにした。俺も、なんか面白くなりそうだよね。安藤さんと働いてみたいなって、純粋にそう思ってる。僕が社内改革に着手したことにより、社内の風通しが良くなり、退職する人が見違えるほどに減っていった。今まで静かで単調な空気だった社内の様子が、コミュニケーションが円滑で明るい様子に変化していくのが手に取るように感じられた。安藤くんのおかげで社内の雰囲気が見違えるほどに良くなったよ。ありがとう。こちらこそ本当にありがとうございました。以前にも増してやりがいを感じながら業務に携われています。楽しそうな社員たちを見ていると私まで嬉しくなるね。実は僕、小さい頃から産休堂に勤めるのが夢だったんです。そうだったのか。だからあんなに頑張っていたんだね。本当に報われてよかったよ。会社が再起不能になる前に自分の手で立て直すことができて大変嬉しく思っています。ここからがスタートです。僕は雪乃に改めて感謝の言葉を伝え、本心を打ち明けた。そして心からの笑顔を浮かべて仕事に戻っていった。雪乃は一つの会社を変えることができるほどの力を持っている安藤を自社に引き抜きたい一心だった。だが、水を得た魚のように働く安藤の様子を見て、これからも筆頭株主として陰で支えることに決めた。僕が専務に昇格してからというもの、産休堂は見違えるほどに売り上げが成長し、働きたい会社としてランキング上位に入るまでになっていった。